こんにちは。宮古屋書房がお送りする蒲手の動植物動図鑑です。今日はこの海岸に生えている小松ヨイグサを紹介します。これが小松ヨイグサですね。北アメリカ原産、日本では本州から琉球に産する。乾いた砂地に生える。今ちょうど大谷の海岸に来ています。海岸の砂地のところに生えてます。周りにたくさん咲いてますね。花は径が1から 2.5 センチ。これ結構大きいですね。これね、こうですかね、寝て走ることが多いですね。こういう葉っぱがあります。無常に浅くまたは深く中列するが、上部の葉は低いノコギリ葉縁をなす。たくさん咲いてますね。海岸植物ですよね。はね、花の時期は4月から11月。気持ちいいですね。今も11月ですが、小松ヨイグサの学名はオエノセララシニアタ。オエノセララシニアタです。今日は近所にある大谷海岸で咲いている小松ヨイグサ、この黄色い花ですね、小松ヨイグサを紹介しました。クシュク、これですね、背のこうベタッと生えてます。宮古屋書房がお送りしました蒲手の動植物動図鑑でした。またお会いしましょう。